あんまり空が綺麗だと見とれてぽっかり立ち尽くす。悲しいことや辛いこと、自分で持て余して溜まった檻がざーっと蒸発して消えてゆく。幸せだけが私に残る。どっこいしょっと。これまたお願いするわ。いつもの息子さんと娘さんのとこかね。そうそう、今年の新米と野菜。こんなもんどこでも買えるとは思うけんど、ついね。わかる。ちょっとでも助けになる思うしね。けんど親の心こしらず言うか。うちも県外の学校行った息子にいろいろ送るけど、着いたの電話一つもかけてこんさ。待ちかねてこっちからかけてもずーっと留守。ちゃんとやりゆうか心配で。うちもそう、子供はそんなもんよ。息子は所帯持ったから年1回は嫁さんと孫連れてくるけど、娘は仕事が忙しいらしくて、2年前お父さんの葬式で帰ったくらいで10年以上まともに会うてないわ。でもまあ頼りのないのは元気な証拠。子供を心配できるうちが花やね。あと10年もしたらこっちが心配されるようになるだろうしね。そうやね、順番よね。それじゃよろしゅうね。はい、ありがとうございました。今日はいい天気。覚えているのはそこまでだ。気がついたら私はベッドの上に寝かされていた。脳梗塞によるくも膜下出血です。残念ながらもう脳死状態で、このままでもおそらく1週間くらいでないかと。1週間？それで私の体は死んでしまうの？じゃあ今の私は幽霊なのか？それでは今後のことはご家族皆さんで。ありがとうございました。そんな、私はまだ62よ。どうしよう。なんとか戻れないの？この体に。どうしようか、美代子。どうするって何が、お兄ちゃん？脳死ってことは回復の見込みがないってことだろ？生命維持装置とかっていうのを切るってこと？そんな、わかんないよ、私。どうしたらいいか。だってお母さん息してるのよ。簡単にそんな、どうするかなんて。そうだな。とりあえずしばらく様子見るしかないよな。もしかして奇跡的に回復するとかあるかもしれないし。お前このままこっちにいられるのか？一応3日有給もらってきたけど、お兄ちゃんは？咲子姉さんとエリちゃん後から来るの？実はあいつの実家のお父さんも具合が悪くてエリ連れて行ってるんだ。そうなの？俺もあさっては外せない商談があって、悪いが明日の昼一旦帰ってくる。とりあえず今晩は俺が付き添うし、お前家に帰って片付けとかしといてくれないか？お通夜と葬式で人が家に来ると思うし。わかった。葬式、お通夜、大変！こんなことになるならもっと家の整理しとけばよかった。今は家。近いうちにお葬式かもしれないし、今晩中に片付けようと思って。どうしましょう。洗濯物ちゃんとしまってあったかしら。でも母きれいにしてるし、特にすることはないみたい。そんなことないわよ。お葬式用の仏具は出して磨いとかなきゃ。開けられない。お客様用の座布団も足りないし、お葬式は客間でするとして、泊まる人用のお布団も干さなきゃ。それに精進落としの料理も用意するから、食器や大皿用意して、近所に手伝いも頼まないと。そうだ、お寺さんへの連絡、親戚。美代子、やることはいっぱいあるのよ、美代子。大丈夫よ。全部葬儀屋さんのパックで頼むつもりだし、面倒なことはするつもりないから。私もお兄ちゃんも大学出てからここ離れたきりだし、しきたりとかもわからないから、親戚だけに知らせて会館で家族葬にすると思う。多分この家とか土地も兄と相談して処分することになるんじゃないかな。田んぼや畑なんて母は人を雇ったりして一人でやってたみたいだけど、
私たちはそこまでできないと思うし。ありがとう。落ち着いたらまた電話する。じゃあ。さてと、お葬式用の写真は一応準備しとこうかな。そうね。私が口出すことじゃないわね。世代は変わってゆくのだから。もしもし、サキコか。俺だ。脳梗塞だ。持って1週間だそうだ。年か。確か62だな。ああ、まだ若い。2年前死んだ親父に比べると不公平な気がするよ。親父は70超えてたし、悪性の癌だったから諦めもついたけど、母さんはな、やっとこれから好きなように生きられるはずだったのに。うちの家に5歳で入った人だろ。ばあちゃんやじいちゃんの世話に追われて、親父は昔風の無口で冗談も言わない男だったし。今思うとかわいそうな気がするよ。母さんの人生。32年前、30歳の時、私は結婚した。夫の正蔵は一回り年上の当時の勤め先だった農協の組合員の一人。そうそう、あの正蔵さんよ。奥さんに先立たれて子供抱えて大変らしゅうてね。節子さんさえよかったら嫁に行ってみんかね。口聞いちゃるで。2人の子供と両親のいる農家に初婚の私が嫁ぐのを躊躇しなかったわけではないが、母子家庭に育ち、中学を出てから体の弱い母に代わって家計を支えた私は、弟を大学にやり就職させた頃には婚期も逃し、結婚は夢と諦めていた。お母ちゃんは家のことだけでいいよ。私が働く。節子。姉ちゃん、あとは俺が頑張るしな。本当にありがとうね、節子。30歳まで一人もいやったかね、あんたは。まあ、それでもしょうがないかね。うちも子供が2人おるし。それくらい年がいっちょっても。おいおい、何贅沢言う。正蔵は42で、この人の方が12も若いぞ。それとこれとは違うわね。女が30超えて一人らって、この辺じゃおらへんろ。文句言うなや。お母が子供の世話がしんどい言うから、嫁に来てくれって頼み言うがやで。そうよ。それに節子さんは苦労してきたししょうがないわ。私、いろいろ至らないところもあるとは思いますが、体は丈夫ですし、一生懸命家のこともやらせてもらいます。ふつつか者ですが、よろしくお願いします。まだまだ女は弱い立場だったあの頃。姉ちゃん、母ちゃんの面倒は俺が見るし、幸せになれよ。よかったね、節子。母や弟を養ったとはいえ、将来を思うと男手のない不安は大きく、やっと見つけた自分の居場所を私は何とか手に入れたかった。節子さん、ちょっと節子さん。呼ばれたらはよう来んかね。すみません、お母さん。だけど、後悔はいつもつきまとった。姑ははっきりとした性格できつく、人はいいがその姑に頭の上がらない婿養子の姑。本当にグズやし気は利かんし、ろくでもない嫁もろたわ。まあ、お母はああいう女よ。我慢してや。夫の正蔵は誠実で真面目だったが、やはり家の跡継ぎという自覚の強い亭主関白の昔の男で。家や仕事のことは俺が考える。女が出しゃばるな。ばあちゃん、おやつ。きなこのお餅作って。子供2人もなかなか懐かない毎日に、時々私は田んぼに埋もれて一人泣いた。節子！おーい！節子！どこだ？節子！32年。なんだか夢のようだった気がする。シンジ？何をしてるんだろう。口元開けたままで乾いてるから。うん。
シンジ。そうね。この子は一見ぶっきらぼうだけど、優しいところのある子だった。シンジ、ミヨコ、今度からお前たちのお母さんになる人だ。よろしくね、シンジくん、ミヨコちゃん。シンジは8歳、ミヨコは3歳。前の奥さんが早くに亡くなって、姑に育てられた2人は、初めは私を家族とは認めてくれなかった。ミヨコ、川に行こうか。うん。シンジくん、ミヨコちゃん、おやつにプリンを作ったんだけど。いい、ばあちゃんがくれた。ミヨコもいらない。今思えば、夫や姑たちとの関係より、子供2人が私をよそ者と思ってることが一番辛かった気がする。ばあちゃん給食費。節子さんに言いなさいや。ばあちゃん髪の毛結んで。家族の輪に入れず、絶えず疎外感に苛まれた私は、夫と自分の子供が欲しくてたまらなかった。ばあちゃん魚の骨取って。どれ貸しなさい。おい、節子、お酒。はーい。子供さえできれば、私たちの子供さえいれば、きっと家族になれる。きっとみんなとうまくやってゆける。待望の子供を身ごもった時は、天にも昇るような気持ちだった。そうか、できちょったか。そりゃよかったわ。だけど、流産。その上私は、二度と子供の産めない体になってしまった。別れよう。私があの家にいる意味はないもの。夫の子供も産めない。あの子たちの親にもなれない。おい、節子。これ、シンジとミヨコからお前にだ。お母さんへ、早く元気になってください。シンジ。お母さん、プリンを作ってください。ミヨコ。シンジもミヨコも妹か弟が生まれるのを楽しみにしてたみたいだな。お前が早く帰ってくるようにって、シンジがミヨコに絵と字も教えて書かせよったわ。お母も早う戻ってこいって言いよった。家のこととかお前にえらい頼っちょったみたいやな。退院した日、お母さんお帰りとシンジは恥ずかしそうにつぶやき、ミヨコと共に迎えてくれた。あの日私は家族の一人になれた気がした。早いものね。8歳やったお前がもう40。子供のいるお父さんだもの。大人の顔になったわね。お父さんによく似てきた。夫が死んだ時、姑や姑の時も思いもしないほど私は泣いた。この子たちは泣いてくれるだろうか。節子さん。節子さん、かぼちゃいらんかね。大きいのができちょったき。あんた好きやろ。節子さん。すいません。ちょっと母今いないもので。あれ、あんたみよこちゃんかね。はい。まあまあ、久しぶりやね。起こしてごめんよ。節子さんはもう畑に行ったが？いえ、病院に入院してるもので。すみません、いただきます。入院？どうした？どこが悪い？それが、脳梗塞で倒れて。脳梗塞？大丈夫かね？命が危ないとかじゃないよね。それはまだなんとも。そうかね。昨日までは本当に元気やったのに。病院は中央病院？近所のみんなとお見舞いに行っても迷惑やないろうか。はい。じゃあ明日の午後でも行かせてもらうわ。大変やろうけどしっかりね。ありがとうございます。はよみんなに知らせんと。そうか。近所の人にはあと1週間だとか言わない方がいいだろうな。それにしてもお母さん、近所と仲良くやってたのね。ああ、俺が帰ってきた時はしょっちゅういろんな人が顔出してたぞ。知らなかった、私。昔はおばあちゃんが悪口言いふらしてのけ者みたいにされてたし。
そりゃ昔の話だよ。じゃあ明後日また来る。あとは頼むな。うん。奇跡なんて起きないわね。生気がどんどんなくなってる。抜け殻のようだわ。この体が死んだらどうなるのかしらね、私は。どうぞ。失礼します。浩二さん？どうしたの一体？いや、お母さんが死んでしまうって電話で言っただろ。どうしても一目会っておきたくて。この人、昨日美代子が電話してた。もしかして美代子の恋人？そうなのね。美代子があんなに優しい顔するなんて。勝ち気で負けず嫌いで、10代の難しい頃には私を毛嫌いしたこともあったわね。どうしてお母さんはお父さんの言いなりになるの？男女は平等なのよ。お母さんみたいな生き方信じられない。私は結婚なんかしない。一人で生きてく。言葉通り就職してからは男性に負けず働いて、35の今は部下もいる管理職だと聞いてる。それがこの子の選んだ生き方だと思ってはいたけど、お母さん、私、彼と結婚すること、お母さんに報告するつもりだったの。彼は前の奥さんと離婚して、小学生の子供が一人いるの。私、自信がなくて、ずっと躊躇してた。自分の子供のように彼の子を可愛がれるのか、私に子供ができたら、その先はどうなるのか。仕事の両立とかより、もう出来上がってる家族に入っていくのが怖くて。悩んでる時、いつもお母さんを思い出してた。私、初めのうちは、お母さんをお母さんって呼んではいたけど、心の底ではうちの人じゃないって思ってたとこがある。おばあちゃんがそんな風な態度だったし、親戚の集まりとかでお母さんだけがのけ者になってても当たり前の気がしてた。お父さんが浮気したこともあったね。何も責めないお母さんを私は軽蔑したりしたけど、でもおばあちゃんやおじいちゃんがだんだん弱って、あんなに意地悪されてたのに愚痴も言わずお母さん世話して、お父さん少しお散歩しましょう。牛乳ですよお母さん、ゆっくり飲んでください。お父さんはそんなお母さんに頼りっぱなしになってたし、おばあちゃんもおじいちゃんも最後はお母さんにきっと感謝してたと思う。私ね、本当はずっとお母さんに謝りたかった。お母さんは家族の太陽で、お母さんがいたからうちはみんながつながってたんだって言いたかった。これからもお母さんがいるから大丈夫だって、彼と結婚してもいろいろ助けてもらえるって。ごめんね、甘えっぱなしで頼ってばかりで。ごめんなさいお母さん、ずっとほったらかしでごめん。美代子、お前がそんな風に思ってくれてたなんて。お母さん、精一杯僕は美代子さんといい家庭を作るよう努力します。美代子さんとの結婚、どうぞお許しください。62年は短すぎると思った。優しい心だけじゃなかった。節子さん、節子さん、どうして私だけに押し付けるの？畑なんか私が代わってやるわよ。あなたの親よ。なぜ私が面倒見なくちゃいけないのよ。未熟で自分の情けなさに泣いたり、辛いこと、悲しいことが母の死に目にも合わせてくれなかった人を、どうして私が。波のように後から後から。節子さん、まあこんなことになって。目を覚ましや。起きんかねあんた、節子さん。だけどお母さん、
嘘だろ。お母さん、目を開けてよ。母さん。だけど精一杯生きた。いい顔ね、あの写真。ほんといい笑顔。節子さんの生きてた時のままだわ。あたし、お母さんのあんな笑った写真があるとは思わなかった。アルバム見たら、お父さんと2人で結構旅行とか行ってたみたいね。親父も晩年は母さんに気を使ったりしてたんだろう。まあトータルいい夫婦だったんじゃないか。そうね、きっと。いいお顔ね。ほんと。それにしてもお前が言うようにうちで葬式してよかったみたいだな。うん。なんかお母さんがここに戻ってきたがってる気がして。近所の人もいろいろ教えてくれたし。ありがとうね、シンジ、ミヨコ。すまなかったな、シンジ君、ミヨコちゃん。出張に出てて何も助けてやれんと。そんなおじさん、急でしたから。みんな、ありがとう。エリコ、おばあちゃんにバイバイしようね。おばあちゃん？おばあちゃんあそこにいるよ。本日はどうも。おばあちゃん。エリコ、変なこと言わないの。いるのか、節子さん。子供は見えるって言うしな。なんでだろう。なんでこんなに幸せな気分なんだろう。何の不安も感じない。穏やかで不思議なほど満ち足りた気持ち。おばあちゃん、どこ行くの？エリコちゃん、ついてきちゃったの？みんなが心配するからダメよ。帰りなさい。おばあちゃんも帰ろうよ。みんながおばあちゃんはいないって言うんだよ。おばあちゃんはね、それがね。節子！節子！節子さん。おーい！節子！早く来い！借り入れだぞ！お前も早く手伝え！そうね。今年は見入りがいいな。豊作やね。そうだったわね。エリコちゃん、おばあちゃんお米取ってくるからお家で待ってなさい。おいしいご飯みんなにいっぱい食べさせてあげるからね。いってらっしゃい、おばあちゃん。昨日をありがとう。みよこへ今年の新米を送ります。お母さんは元気です。お前も体に気をつけて。今日を。おばあちゃんのお米おいしいね。そうだな。来年は俺らも美代子誘って近所の人に習って挑戦するか。いいわね。明日をありがとう。ありがとう。